上にボム。これ怖い系プレイ、怖い系プレイすぎる。俺怖い系ボム、オッケー、うますぎ俺。ちょっと待って、これマジでうまいかもしんない。はい、どうも皆さん、こんにちは。繁盛です。今日なんですけども、若葉シューターを使ってやっていこうと思います。これって、チュートリアでやったりとか、まあ、初心者向けの武器じゃないですか。こんなんね、強いわけないと、皆さん思うじゃないですか。この武器最強です。エリアって今、最も強い塗り枠と言われていて、最強と言われてます。で、何が強いかって言うと、まずこのバリアスね。バリアを置くことで、この間、エリアも塗れないし、まあ、単純にこの中無敵なんで、この中でシューターとして戦えるっていうのが強いですね。ローラーとか縦振りしかできないんで、あれなんですけど、ボムも出せるし、これメインも一緒にね、戦えるっていうのが非常に強いです。で、まあ、スプラッシュボムとこの塗り。圧倒的この塗り力。この塗り力を駆使して、しかも射程も意外と長いんで、こんな感じで。射程も長いんですよ。ちゃんと寿司とかにも、全然打ち勝てるときは打ち勝てるんで、まあ、これで塗り枠でバリアン持ってて、ボム持ってるってなったら、まあ、最高のね、この相棒になるんじゃないかなと、皆さんの。まずスプラトゥーン慣れてないっていう人は若葉シューターとかもね、ちょっと使ってみると、塗りっていうスプラトゥーン本来のね、面白さに気づけるんで、これおすすめです。はい、というわけで皆さん、実際に見てってください。神プレイもしたんでよろしくお願いします。はい、やるか。スメッシュワールドのガチエリア。さあ、行くよ。ねえ、相手がスクスロリッター、エルサンリールガン、ケルビン。ということで、俺はね、塗りをしまくります。塗りが非常に優秀なんで、しかもメインのね、打ち合いもまあめちゃくちゃ弱いわけじゃないんで、そういった力をね、駆使しながら、立体いるんで初動抜かれは気をつけていきましょうって感じなんですけど、怖すぎるね。で、これバリア置くと、こういうところにね。で、相手がいそうなところにボムをこうやって置いていく。で、まあ先にエリアを取って、有利に進めていくっていう武器です。でもこんな感じでボムをね、一緒投げていきます。これやばい、カニが。この世で一番強いものなんですかって言ったらカニだね。カニの動きうまくね、相手の。裏来るかな、裏来なそうだな。あ、二落ちだね。二落ちの時はしっかり引く。引くけどこれ裏取れんじゃねっていう感じなんで。若葉なんですけど、ちょっと裏取ってみようかな。はい、こんな感じね。若葉だけど裏を取れちゃうっていう。これ、バリ入っちゃおう。バリ入ってこういうキャラコン。オッケー、ナイス。グッジョブ。で、多分、左下に洗濯機いそうなんで、ナイス、やってくれた。素晴らしい。いい連携だね、俺たち。こんな感じで、素早いね、動きと。で、さらにこのインク容量もね、めちゃくちゃあるんで、普通の武器はインク容量多いんだよね、若葉って。だから、こんな感じで戦っていけば、味方が非常に戦いやすい。なんか今痛くね？置いた？置いたら、ナイス、味方強っ！ナイス。味方が強すぎる剣について。こういう味方がね、全員落ちさせてくれた時とかは、前の方にこうやって、インクを残すことによって、相手のクリアリングの時間をね、使わせると。クリアリングというのは、まあ相手がここにいるんじゃないかっていうことをね、あらかじめ塗るっていう作業ですね。前の方にね、ちょっと、バリア吐いた方がいいかな。もう早めに吐こう、これは。これちょっと塗れると思う。塗れます、これ、おそらく。あー、でも二落ちしちゃったから無理ですね。二落ちしなければワンあったって感じだね。シード使ってるか、こういうのは裏ボムで、裏取りをしていくと。まあ、打開はこうやって若葉でも自分でもね、打開ができるっていう非常に優秀。シューターなんでね、腐っても。まあ、腐ってはないんですけども、はい、ボム。これ相手が逃げる先に置いておくと。味方が詰めた時に、一緒に強いボム置いておくって感じで。裏に置いとくぞ、俺はカニの。ほら。どうや。お、カニちゃんと丸まってる。偉い。まあ、でもこれはちょっと早めにバリアを吐いておいて、ノックアウトを目指していこう。さあ、いいんじゃないか、これは。これ潜伏入れよう。この潜伏が刺さる。富田。おいで、めっちゃクリアにしてくる。時間なくね、おいて。塗ってくる、はい。まあ、俺はここいるんですけどね。塗りなんですけど潜伏をするっていう。はい、これが強い。若葉も最近イカ忍者積むぐらいね、イカ忍強いんですけども、まあ俺は今回、ちょっと初心者向き、初心者武器っていうか、まあ、初心者武器じゃん、これ。なんで、みんなが使えるような、ね、ギアと、まあ使い方をちょっとね、やっていこうかなと思います。若葉シューターとはこの立ち回りと。これマジでおすすめです、強いんで。はい、というわけで1試合目、しっかりと勝利です。さあ、やるか。さあさあ、スメッシーです。さあ、塗りまくって、味方を前線に押し上げていきましょう。ボトル、
で96ガロン52ガロンダイナモローラーということでね、まあ、かなりちょっと大変な試合になりそうなんですけども、間結構長めかな、射程がボトルとかもねめちゃくちゃ強いんで怖いんですけども、まあ、ちょっと初動はバリアをためながらって感じですけど、ボトルはちょっと強すぎたな、まあ、この味。まずはエリアを塗ってきます。はい、塗りましたと。この後なんですよね、やることは。この後ナイス、あえて吸引機か、吸引機後ろにボム置いたらどうなるの。こんな感じで、はい、倒せると。答え、敵どこだ。ボトル結構引いてんな。じゃあこういう時は周り塗ります。怖えんだけど、左スプリンクラー消えてないから。やっぱ生きてるよね。ほら何してんの。あと一発なんですけど、何この人、何この人、インクないじゃん。インクなくてかわいそうで笑った。さあこれ、うわー、打開のタイミングと思ったんだけど、ウルシュはねどうしようもないっす。今の一発目のウルシュは強すぎ。ナイス。さあこの前線たちを押し上げてあげたいんだけども、さあ打開はまあ無難に行きますかね。無難にボムとか投げつつ、ちょ早めにバリ入っとこう。これ怖いから、何が起きるか分かんないんで、早めにバリ入っといて周りを見渡すと。で今手前が詰められてたんで若干見つつ、裏取ろうかなと思ってるんですけど、多分これね、ナイス、いいサメちゃん。どこら敵、あ落とした。これは飛びも借りに行きたいんですけど、一回塗りですね。はい、飛んでる。いや飛んでいく、これボム刺さんねえな。ちょっと間に合わなかった。かなりやられてるな。バレたかな。ハロー、オッケー、2枚やった、完璧。こんな感じで吸引機はね、後ろを回れば倒せるんで、後ろ探しするよこの人。あ、ボトル一発やばい、これは殺される可能性あり。ナイスカバー、ナイスカバー、ありがとう、最高の味方です。はい、ボムをしっかりと投げていって、でリッターもねうまく使ってあげたいので。あーと思ったけど、クワットがやった。クワットはね、まあやられちゃう武器なんでどうしようもないっす、ある程度は。で右から裏を取ってくる可能性があるんで相手が、それが非常に怖いんですけども。あ、ナイス相打ち、偉すぎ。でこれ辺であのバリアを張って一回ちょっと耐えていきます。味方がね動きやすい状況を作ってあげる。ここら辺でボム投げると地上に刺さりますと。ダイナモの足早すぎだろ、これ刺さんじゃない。ほらダイナモはね硬直がある武器なんで、非常にねこのボムが刺さりやすいと。はい、うまい。俺ボムの非公式かもしれない、皆さんこの動画を見てちょっと学んでください。ぜひぜひ学んでください、このボムの投げ方。ボムの投げ方のコツ動画の最初に置こうかな、多少それもいいかもな。 OK でナイスキルなんだけども、敵が来そうなところポタがめっちゃ来るんで、ボムを置いて牽制するんですけど、これ良くないね。相手がかなり詰めてきてる。しかもめちゃくちゃセンサーがついて動きやすいんですけども、一回これはエリアを取れますね、若葉なんで。この塗りの強さはね分かってくれたと思うんですけど、この後はねクワットのワンチャンを今ダイナモ狙いました。ちなみにこれ来るよ、右来るの分かってるんで、こうやって味方と一緒に打ってあげると。これ裏取り刺さりそうだね。あーでも2落ちしたから刺さんないかも。この人はやりたいな、できればやってあげたい。ハロー、当たってくれよ今のは、当たってくれって感じ。残念賞、当たってくれなんですけど、若葉はね乱数というものがあるんで弾がまっすぐ飛ばない時もあるんですね。だがしかしこれまずいね、まずいけど1枚やってくれてる、素晴らしい。やばい、これ早めにバリア入った方がいいね。これワンチャンでデスしちゃったら非常に良くない状況になってしまうので、しっかりとメインで塗っていくと。塗りはできてんだよね。で一進一退の好ゲームなんですけど、クワットが刺さったね、ついに、ついに刺さってる。いいサメちゃん、いいサメちゃんだけど終わりかられてるけど、これは塗り合えるね、間違いなく。塗り合ってこの辺相手が嫌がるところボム、ほらね嫌がったでしょ。んーでもこれはナイスだね、味方がナイスすぎる。バリを絶対貯めます。はい、早めにバリア吐いてリード取ろうか。このエリアの中心バリア吐くことによって非常にね相手が塗り返しづらい状況を作ってあげると。いいナイス様じゃない。これ前出ようか、これ前出て潜伏します。若葉なんですけど
若葉とは思えない動きをちょっと見せていって、ナイス。これ一回取られてもしゃあなかった。それぐらいあのキルが大事ということです。若葉なんですけど、味方がちょっと落ちてる場面とかワンチャン狙った方がいいね。うん、という感じでナイスです。 OK、 完璧と。いいじゃないですか、強くね、普通に。やっぱ若葉はね、初心者武器なんだけど上級者武器でもあるといった感じですね。おっしゃ、マヒマヒやっていこうか。さあやるよ。若葉シューターって本当に面白いな。なんでかっていうと濡れるからですね。はい、濡れるから面白いんですこの武器は。で若葉強いで、今あの敵の編成をと思ったんだけど若葉がいませんでした。で寿司、スクスロー、ボトル、パブーロですね。これボムサさんね、爆入ってる、ナイス。オーケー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 。ああいうね、勢いよく飛び込んでくる人間はボムです。はい、俺のボムの爆で落ちてた、もしかしてやばくね今ので。もあのからボトル帰ったかな、ボトル帰ったんだったら、さあまずはボムだけど、これ危ない、あいつ本当に射程長すぎ。これちょっとウルショで死んだら嫌なんで、味方がちょっとバリア先に入ってきます。これみんなおいで。でこれ水面が下がってから若葉の強さが発揮されると。これ味方のカバーです、こういう時は。味方が今襲われてたんで、で相手はね今急いでエリアを取りたいとわめいている場面なんで、しっかりとそういう相手には濡らせない動きをすると。ナイス、これカバーです、カバーするんですけど、ナイス。敵がいそうなところにボム、なんだっけ、これメガホンめっちゃ強い、この状況だと。やべえ、ついに捉えた、ついに捉えたんですけども、これはね、これでしっかりとバリアを張っていくと。バリアを張って相手に近づけさせない、相手を近づけさせないような動き、さらに塗り塗りをしていくと。相手ウルトラショットにマジで気をつけないといけないんで、それが怖い、この緊張感ね。エリアを一生確保できてるんだけど、これ一回帰ろうか。うん、帰るのが正解だったね。今の位置はいたらやられてたってことだからね、あそこやられてってことは。さあもう一回バリアは溜まったんですけど、バリアは別に、ね、その打開で使えるようなスペシャルでもない。ウルショット今打ってるね、オッケー。今のスペシャルの音をね、ちょっと皆さんよかったら聞いてください。動画をねちょっと巻き戻して、そんな感じでやってくれると分かりやすいかなと思います。しっかりとカバー、カバーするんだけど下いるはずなんでね、これこんな感じで。でバリアをちょっと張って、これちょっとこれはカバーが欲しいところ、ナイス。でこれ上から吹きくるな、吹きくんですけど、これシードとともにちょっと塗り合う、ちょっとだけ塗り合う、ナイス。いや素晴らしい、これやりたくない。ナイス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 。今ね誰もかけずにこの状況を作れたことに感謝、ナイスです、ナイス、素晴らしい。で相手が打開してきそうな場所にボムを置こうと思ったんだけど、やっぱいたね、俺が投げたところに。さあ味方落ちちゃった、こういう時は相手急いでくるんで、待って、バリア置けない、いやバリア置けなかった、最悪。オーノー、ごめんなさい、バリアが置けませんでした。なんでバリア置けなかったね今の。たまにバリアが置けない時あるんだよな。あやばい、これこれジャンプしてるからやれる、 OK。あー危ないと思ったけどやられた、この後ろの壁。いいボム抱いて、一人は落としたけど俺も打開時に死んじゃったから今のは良くないね。なるべく生存するようにしましょう。さあこれが負け筋になる可能性もあるね。おい何今の、え今の確実に下に落ちてた気がするんだけど、動機ずれってやつか今のは。えぐいな今の動機ずれは、やばい。それは味方がやばそうなんで味方の方に寄ります、ボムを投げながら思ったんですが、これは死にそうだね。くーすまん、味方帰っちった、一緒に戦うのかと思いきや、でまだ間に合うぞこれ、カバー意識が高すぎたか俺の。これまだ間に合います、なんとここで諦めるような人間はいません。このようにスプラトゥーンというゲームを諦めるな、いますそこ。 OK 行こう、 OK 若葉でも戦えるんだ。さあナイス、さあナイスです。さあパブロにやられなければいいですね。ナイスナイス、いいよ捉えても、これは一回捉えても問題ないと。こっからっすね、こっから固め、固めは基本的に前にボムを投げてあげると非常に味方助かるといった感じでしょう。でさらに相手がワンチャンをかけてくるときにバリアをね持ってあげるといいんですけど、ナイス玉を持ってるんで相手の洗濯機がこれ入ってくるじゃないですか。でナイス玉でバリアが割られるのはもったいないんで、この後にバリアを吐いてあげると非常にいいかなと思います。こんな感じでね、でこの後キルを狙わなきゃいけないんで、おでもナイスだ、味方がやってくれてる、
これはね、このボブ刺さる絶対。はい、パブロ来そうなんで決め打ちです。はい、どうもこんにちはと。あ、やばい、やれた。オッケー、洗濯機落とせばいいんじゃないか。ナイス、勝ちそうだねこの味方だったら。ナイス、オッケー。ちょっと今絶対やれたと思って前を向いてしまったんですけど、死んでいませんでした。これがランスです。ナイス、よく勝った、素晴らしい。味方イズゴッドだなこれは。ナイス、あざす味方先生、あざす。まあ今の試合は、まあ、ちょっと雑なところもあったんだけれども、まあ、まあまあまあって感じだね。塗りナンバーワン、塗りポイントナンバーワン、注目された方ナンバーワンと、ヘイトがすごかったっていうことです。塗りもやってね。はい、やっていこうか。やるぞー。さあ、やるよー。じゃあ、若葉で塗っていこうと思います。誰ですか？ドライブワイパーじゃないあれ。ドライブ、洗濯機、で、キロガロン、寿司です。お寿司。お寿司なんで、こっち照射ているから、はい、そんな強気には来ないんじゃないかという読みで、結構強気なポジションで塗っていきます。はい、こんな感じで。俺こいつワンチャン死ぬかなと思ったんで、まあ、バリアを張っていくと。このね、ちゃんと避けるという予知能力の中で炭酸ボムで死にかけると、まあ、エリアは取れます。もちろんやつね、ちょっと危険すぎる。オッケー、紙ボム。ハンコはね、構えた瞬間は弱いんで。オッケー、塗れる、ナイス塗り。でしっかりとこの相手がね、だるいポジにいるんで、ボムを投げて後ろに下げて、はい、炭酸塗られたんだったらこうやって塗ると。結構めんどくさいな相手の動き。でこれバリアだな一回。やべえ吸引機、やべえ死ぬこれは。やばい、ハンコで突っ込んできた、正面突っ込みきた、ハンコで。ちょっとこっちが押されてたから、今のは素直に引いてもよかったかもね、バリア使わずに。さあこれはでも突っ込んでくるかな。はい、突っ込んできてね。それ結構削ってまーす、結構削ってまーす。だけど、オッケー、あと一発。オッケー、完璧。さあ、ゆっくり。イカ忍者かなりとつってきてはいるけど、まあ、手前クリアリングしながら、バリア張って、死に育ったバリア。まずはバリア。そう。こうやってバリア張ることによって、俺たち生き残ることができると。後ろ来てね。じゃあ、ボム張って、オッケーですと。これで相手一旦下がってくれたから、まあ、相手が下がった瞬間は、前に出てこないんで、前の塗りを取っておくと。こんな感じで塗りを取って、まあ、スペシャル貯めるというのが基本操作です、スプラトゥーン3の。はい、やばい、なんか吸われてね、吸われてんの俺相手でね、吸ってんの。これちょっと耐えっすね。これはしっかりと潜伏します。若葉でも潜伏をしてしっかり耐えます。で耐えた後に、この後にこのバリア、しっかりとバリア、このバリアが強いんですね本当にね。絶対に死なない、この安心感ね。はい、安心した後にこのボムを置いて相手に対して牽制。あ、これ突っ込んでくるぞ絶対。はい、突っ込んでくる読みでしっかりとこうやってメインを置いてあげる。メインをね、置いておくっていうのはね、これテクニックなんですけど、シューターのこれをね、できるんだったらエイムが悪い人でも戦うことができると。なんか音声流れてた、何かの音声が流れていく、何かの音声が流れていく中で、俺はちょっとしっかりとボムを置くんですけど、吸引機で吸われてエリアが濡れないというとんでも事態すぎたな、その吸引機強すぎ問題。うわー、洗濯機ちょくられてた、ちょくられなければ生き残れたんだけど、普通の人にやられた。うまい、いやー、かなり攻められてるね、一気に攻められてる。さあこれ相手がなんか裏を取ってくる可能性があるんで、まあ、それを警戒しながら バリアを貯めていきます。怖い、怖すぎるこの人たち。なんか手前ね、手前なんか見えたけども一瞬で、これ早めにバリア吐いてちょっとクリアリングしながら、なんだ後ろのボム、今バリアの中に置かれてた今。おお、ノーです、やばいです、これは打開です、打開だけ間に合うと信じたい。これはちょっと前に出てみます。 OK、 ナイス、ありがとう。炭酸に対しては前に出ずにフィルクね、 OK、 当ててる、めっちゃロー、ナイス、 OKOKOK。 今のは体を出し続けてたらやられる可能性があったから、自分の生存をね優先してるって感じですね。味方がカバーしてくれるから今のはほぼほぼ。
で、これそろそろバリア張ってリードを取ります。これはエリアにバリアを置くことで、これ確実にリードを取っていくっていう、この意思表示です。飛んでる、飛んでるか、こうボムやばいな。でもこれは反抗、はい、これ生存です。バレてるかな、バレてないね。バレてないのはラッキーだけど、やりきれなかったんで、これ一回若葉なんだけど、ちょっと潜伏してみようかな。うん、潜伏狙うか。はい、オッケー、刺さった、グッジョブ。もう一人やれそう。上にボム、これ怖い系プレイ、怖い系プレイすぎる。俺怖い系ボム、オッケー、うますぎ。俺ちょっと待って、これマジでうまいかもしんない。高 IQ プレイ来た、やばくないっすか今の、やば。ちょっとマジでツイッターにあげよう。マジですごい今の、今のプレイ本当にすごい。マジですごい。よし、嬉しい、ナイスです。味方ありがとうございます。こんな感じで若葉の神プレイ、今のちょっと神プレイだったわ本当に。しかも俺前線キープナンバーワンやってる、若葉シューターで。はい、というわけでこれでね、若葉シューター極めていってください。これ最後の試合するのもったいねえけどな。ちょっと最終しようかな。